というわけで、こちらがダブルジャイロ、両方のヨーヨーを同時にジャイロするということで、結構ね、書き方がなかなか見ない形だった気がするので、また解説をお願いします。はい、ではまずサイドスリーパーを行います。利き手のヨーヨーを反対側のヨーヨーのストリングの内側に当てて、上に持っていきます。ここでストリングを挟んで固定します。この後利き手のストリングを内側に垂れますの、こんな感じで輪っかができていれば OK です。このストリングを反対側のヨーヨーにかけます。今作った輪っかの手前側のストリングを外からかけてあげたらいいってことですかね。そうですね。今ストリングを垂れませてヨーヨーにかけましたけども、この工程はやりやすい方法で大丈夫です。直接できれば封じにでも大丈夫ですし、もっとうまくワックがかけれる、作れるよという人はそちらのやり方で大丈夫でございます。ヨーヨーにストリングをかけたら、両手を引っ張ってヨーヨーが互い違いに回転するようにジャイロができれば OK です。ジャイロが終わったらストリングを横にずらしてヨーヨーから外してあげてキャッチすれば完成です。実は撮影の段階でかなり苦戦されていた技ですが、何かコツってありましたか？コツは大きく分けて2つあります。1つ目、これはまあ基本中の基本というかジャイロのコツになりますけれども、両手同じ力で引っ張ってあげる、これはかなり重要です。どちらかの手が弱かったり強かったりすると、どちらか一方だけ余計に回ったり全然回らなかったりしますので、どちらも均等の力で引っ張ってあげることが大事です。両方のヨーヨーとも両側から均等な力をかけなきゃダメなんですね。2つ目のコツは、やってる時あまり気づかないかもしれないですが、ジャイロをする際の下側のストリング、指で言うと小指が当たっている下側のストリングの引っ張る力が弱いことが多いです。前の時はあんまり意識しない点かと思いますが、上側のストリングと下側のストリング、どちらも同じ力で引っ張ってあげることが大切です。今回使用されていたヨーヨーは何でしょうか？ターニングポイントのアンタングルです。1回投げただけで何回でもトライできるというスリープの長さというのがかなりアドバンテージになるかと思います。最初のマウントも地味に難しいので、そこで何回も投げ直しをするというのは結構大変です。1回投げただけで何回でも初動トライできるので、ぜひよろしくお願いします。今回の松田選手の解説が役に立ったという方は、ぜひチャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。さようなら。